様、こんばんは。先日公開されたメタルキングダムのミュージックビデオの中に3つ目の玉座が映り込んでおり、ベビーメタルに3人目が加入することがより濃厚となってきた恐怖の頃、先日の幕張メッセでのライブの最後に突如現れた謎の3人目に未だに世界から注目が集まっています。そんな中、その正体により近づく画像がファンたちの間で話題になっています。それがこちらです。このツインテールはまさか。でも身長が数メタルよりも高いぞ。これはダミーで、本当の3人目は別にいる。さらに加速するベビーメタルの3人目の正体に翻弄される日々はまだまだ続きそうです。真実は狐の神様のみぞ知る。一体誰があの3つ目の玉座に座るのか。すでに4月のライブが楽しみで仕方ないですね。じゃ、今日はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。よかったら高評価&チャンネル登録よろしくお願いします。